コンピクこっち見るの、オッケーオッケー、東大、東大待ってました、待ってました、東大。これより皆様方に阿内申し上げ立てまつりまするは、四国は讃岐のこんぴらさんの門前町にて商いをしておりまする我らこんぴら商人和光土衆によります機動芸者にございまする。工場役を相務めまするは私、土産屋の直平にございまする。錦屋、錦屋、土産屋、本日の香り役に初めて挑戦いたしまするラーメン屋の秀吉にございます。ラーメン屋、ラーメン屋。同じく私、うどん屋の鳩兵衛にございます。同じく私、土建屋の凌之助にございます。煽り役を相務めまするコンピラ歌舞伎マスコットキャラクターのコンピーくんにございます。コンピーくん。最後までの付き合いお願い申し上げまする。お願い申し上げまする。まずもって本日数えて20と6回目となりまする春の恒例四国こんぴら歌舞伎大芝居、初日より早々の大入り札止め満員御礼申し上げまする。満員御礼申し上げまする。さてこちらに飛び出ますある旧こんぴら大芝居、金丸座は天保6年、西洋では1835年と申しますが、今から175年前に建てられ、現在ございまする日本最古の本格的芝居小屋にございまする。そして皆様、神戸を挙げていただきますれば飛び込んでまいります。この看板、江戸の頃より官邸流と呼ばれます太く丸みを帯びたる書体の招き看板と申しまする。お題どうだい。お題どうだい。上手にございまするはこの度長頭を愛務めまする成駒屋中村勘若丈。待ってました、中村勘若丈。左手には澤瀉屋市川亀次郎丈。いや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 、市川亀次郎丈。松島屋片岡愛之助丈。それは小屋片岡愛之助丈。中村企画上、中村企画上、成駒屋中村和太郎上、中村和太郎上、音羽屋尾上右近上、尾上右近上、三好屋上村吉屋上、吉屋上村吉屋城。いずれも東大きっての名優ばかりでございまする。名優名優名優じゃ。そしてその左右に置きましたる看板は、演目ごとに主な登場人物によりあらすじの一場面を描いております。絵看板にございまする。向かいまして右側に、これより皆様方がご覧いただきます。まずは源平布引きの滝、吉方西郷。吉方西郷。この演目は源平合戦の中で
源氏の再興を目指すこと、人の義方の猛烈な打ち死にを追いただおし、仏倒れ、おいしょなど、迫力ある立ち回りに、片岡愛之助城が挑みまする、重厚な時代表現にございまする。続きまして、大縛り。大縛り。これは、勘弱城の次郎冠者と、愛之助城の太郎冠者が、お酒の盗み飲みをめぐって、両手を縛られる二人がお見せする軽妙なやりとりを楽しく笑えます人気舞踊でございます。続きまして、浮世風呂。浮世風呂。これは小粋な三助の姿の市川亀次郎城に中村カズバ老女を扮します。いやっぽいなめくじの奇想天外な色模様を江戸の湯屋の風俗とともにお楽しみいただきまする。さてさて、この後皆様方に小屋にお入りいただきますのがこちらのネズミ木戸でございまする。中にお入りいただきますれば、お茶子がお席までご案内いたしますので、握りましたる氷札、手にお持ちになったままお茶子にお渡しくださいますようお願い申し上げまする。ここで最もお守り願いまするは、現代文明の携帯電話。芝居中、携帯電話は必ずお切りくださいませ。お切りくださいませ。それとまた、これまた現代文明のカメラによる撮影はごめん、ごむりまするゆえ、写真は撮らぬようお願い申し上げまする。撮らぬようお願い申し上げまする。さて、小屋の中での飲み食いにつきましてはご自由に構いません。お手洗いは中にございませんので、外にございまするあちらのお手洗いをご利用くださいませ。それでは、大変長らくお待たせいたしました。改札入場の時間と、はい、なりました。拙い案内にお付き合いいただきましたることを厚く御礼申し上げまする。おっぴら歌舞伎大芝居、どなた様におかれましても最後の最後までスイートお楽